モンストの日。なんだあれは。あれなんだ。あれ何マジ。どういうことあれ。下平さん。あれどういうことあれは。あれ10、20、30。そう。あれすごいじゃん。嬉しい。俺は嬉しい。俺はね、ちょっと気に食わないな、やっぱ。4500万使ったのに、使って一生懸命無曲にしたのに意味ないやん。そういうことやで。うん、なんでだろうな。まあでもいいのか、まあタイトル通りになっちゃうけど、モンストに4500万使ったバカはここです。この人です。文曲にする必要なかったんですよ。なかったわけじゃないんだけど、どっちかといったらやっぱバカだったんだね、オチとしては。運曲ばっかりさ、ガチャゲン運曲ばっか作ってる人ってさ、まあなんだかんだこうヘイト集めるわけじゃん。バカだとかお金がもったいないとか言われたわけだけども、まあその中でもやっぱり、ね、ガチャゲン運曲で人をて、ね、誰かを手伝ってあげたりとか、することによってさ、やっぱクリティカルで倒せたりとかさ、あったわけで、やっぱね、まあ悪いことばっかりじゃなかったんだけど、まあお金をね、使った甲斐があったなっていう、まあマリックのお手伝いとかもいろいろあったと思うけど、そういう瞬間にね、そう感じられたんですけども、10、20、30日、全ギコちゃんや。マイネームイズですよ、エミネムの歌で言うと。全員もう一緒になっちゃう。モンストの日です。まあ別に何の後悔もしてないですよ。別に4500万とか5000万使ったところでね、まああの自己満だし自己責任だし、まあハニーだから、うん、まあ十分気持ちいい思いさせてもらったんで、ね、はい、まあ文句はないんですけど、文句はあるんですよ、うん、でもガチャ系運曲を普通に使えるようになっちゃったら、別にその日以外はまああんまもうやる必要はないというか、その日やりゃいいじゃんってなんない。まあでもあれか、降臨日とか違ったりするから、まあでもいずれか10日ね、20日ね、30日に来ると思うんで、どんな降臨もいずれかは、まあ、いつかは、まあ、できちゃう。まあ何がいたかよく分かんないから、まあ、とりあえず、うん、4500万使ったバカの動画です。でした。バイバイ。